はい、こちらには本日ジャスダック市場から東証2部銘柄へと市場変更になりました、証券コード6071 IBJ の代表取締役社長石坂茂さんにおいでいただいています。石坂さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日から東証銘柄ということで、はい、ありがとうございます。お気持ちですか？はい、2年間ですね、ジャスダックさんでお世話になりまして、おかげさまで我が社も着実な成長を遂げて、おりましてですね、その成果として、皆さんに認められた勝者だと思っております。大変感慨深く思っております。ありがとうございます。ジャスダック時代から一回りも二回りも大きくなって、ね、東証の上場ということになりました。まあ、改めてということなんですけども、はい、IBJ どんなお仕事をやってらっしゃるのか、はい、ご紹介ください。はい、ありがとうございます。こちら の画面経理園にもあります通り、はい、ご縁がある皆様を幸せにすると書いてあるんですが、婚活するなら IBJ、 こちらも交通広告なんかで使っているテロップなんですけれども、婚活を主な生業とした、サービス会社でございます。事業の大体の概要、はい、こちらに書いてあります通り、日本最大規模の婚活サービス企業でございまして、婚活サイトやイベントで会員数25万、そして、お見合いをベースとした結婚相談所会員が5万名、合わせて30万人の会員数でですね、年間2500組以上の結婚カップルを生み出しているという会社でございますと。この30万人の会員さんが動いておりますので、月間約4000万ページビューのアクセスがあるために、こちらを広告収益としてですね、別の売り上げも立てているというところが特徴でございます。その結婚相談所、まあ、こうリアルな形での、はい、こちらは、実際に制約になると収入が入ってくるということですね。そうですね、特に直営店舗、旧店舗につきましては、成婚料収入がですね、お一方から20万円いただいておりますので、はい、それはもうそのままうまくいけば、利益になってくると、お客様の喜びとともに利益になってくるということですね。はい、会員数30万人というすごい規模になっているということですね。はいはい、政府の、言ってみれば政策もそういう方向に向いているということが一つ言えますか、これ。はい、当然、我が社のビジネスモデルであったり、はい、上場したことによる信頼度のアップということで、この2年間ですね、会員数の急増につながったんですが、やはり国家的にも、少子化および未婚化というものに本格的に取り組んでいく姿勢がありますので、環境的にも非常に追い風であると思います。そんないい環境の中でのということですけども、業績をちょっとご紹介ください。これすごいですね、はい、伸びが。そうですね、今期2014年12月期は当初予想で売上高30億トンで5000万円、営業利益で5億4000万円、大体 20% 強ぐらいの成長を考えていたんですけれども、先だって、情報修正をさせていただきまして、売上高が32億3700万、営業利益で6億3900万と、営業利益では 42% の上昇率を見込んでおります。25% 増収、営業ベースで 42% 増益、はい、もうこれは過去最高ですね。もちろんね、その通りですね、はい、しかもこれ今期 25% 2桁の増収がずっと続いてますよね。そうですね、今のところは安定的に、成長路線でまだしばらくやっていけるというふうに考えております。あ、そうですか。はい、そして、そうした IBJ の強みといった点ですね、はい、どんなところにあるんでしょうか。はい、先ほども申し上げた通り、会員数30万名をですね、ベースにして、月間でも1万名弱ぐらいの会員登録があるものですから、この圧倒的な集客力と会員数が IBJ の強みだと思います。でそれはやはりネットを活用して、低コストな集客を行い、サービス面ではリアルのサービス、要するにカウンセラーに手間暇をかけたサービスを提供してもらったりして、高付加価値サービスをやらせていただいてますので、この結果ですね、イベント本数は月間2500本、多い時は3000本ぐらい
いやっていたり、お見合い数で言えばこれも日本で一番、数多くのお見合いを提供していると思うんですが、月に2万件以上のお見合いを お引き合わせしているとそういった会社なんですね。月に2万件と言いますと、例えば20日で1日あたり1000件のお見合いが行われていると、ね、まだまだ増えていく見込みです。あ、そうですか、はい、でその結果として、結婚カップルが年間2500組を超えるカップルが誕生しておりますので、これ数年後にはですね、はい、6000組から7000組になると予想してまして、そうすると日本の婚姻数の 1% をこの IBJ という会社で実現するということになるわけですね。逆に言いますとまだ 1% にも足りない。そうです。あ、まだまだ成長の余地があるということですね。その通りです。あ、そうですか、まあ、そういった強みを持っていらっしゃる IBJ はこれからどういうことをやっていくのか、はい、そこらご紹介ください。はい、すでに昨年今年あたり本格化してきていることは、これだけの婚姻数が出てきてますので、結婚したカップルを式場への紹介ですね、結婚式場の紹介なんかを強化してるんですね、うん、それから婚約指輪とか結婚指輪の需要に結びつける、はい、なので、現在までに今年11社と提携をしてかなりのカップル数を式場に紹介をさせていただいてます。こういった、婚活を起点とした、ライフデザインですね、こういった分野にこれから、成長戦略として進出していくというのが我々の考えでございます。婚活周辺のビジネスが、はい、掘り起こせばもっといろいろあるわけなんですね、きっとね。そうですね、パートナーを見つけ結婚するという時は、必ず人生何らかしの形で転換、展開進化していきますんで、はい、そういった需要を捉えていく、どこよりも早くその需要を捉えられることができるのが我々の特徴でもあるわけですね。あ、それをもう少し具体的に見ていってほしいと思います。はい、すでに実績がありますのは今申し上げた婚約結婚指輪、式場紹介、それから妊活ですね、で今後来年に向けて具体的に進めたいなと思っているのは不動産、保険、転職の分野です。例えば不動産につきましてはですね、結婚される方というのは約9割以上の方が転居を行いますね。そうですよね、新しいお部屋を借りる、買う、はい、ということが一般的ですよね。そうです、それと6割から7割の方がご家族のこと、将来のことを考えて、うんうん、保険だとか運用というものを初めて真剣に考える時期にあるわけです、うん、あ、そうですね、保険も、はい、必要ですね。この転職っていうのは、はい、やはりご結婚されると、ワーク&ライフバランスではないですけれども、独身の時と働き方を変えたいというニーズがあったりとかですね、はい、それから独身の男性なんかでもうちょっと年収を上げて、より出会いの機会を増やそうという方がおられますので、そういった機会ニーズを我々は把握してますので確実に捉えることができるんですね。そうか、男としてはもう少し収入があった方が、婚活制約につながるとということも、そういう期待もありますよね。あるわけです、はい、そうか、その意味では先ほどそのお話出てました式場の紹介とか指輪の宝飾品の紹介とかっていう他にももっともっとあるということですね、はい、別にカップルだけではなくて、独身として活動している方にも婚活サービス以外の、周辺領域のサービス提供というのが可能なわけですね。わかりました。そんな分野にさらに大きく広がっていくという、そういう IBJ の、利益のですね、株主還元という観点からどんなお考えなのか、はい、これは株主の方、投資家の皆さんにもちょっと見ていただきたいんですがね。当初から、株主様への還元というのは積極的にやりたいと考えていたんですけれども、やはり収益力を上げるにつれて、配当を増やし配当成功も上げていくということで、そういった推移でやらせていただいているんですが、はい、この12月期の配当予想未定だったものを変更して、予想を確定しております。1株当たりの配当金は25円、配当成功も 40% 近くまで持ってきておりますので、これからも積極的な還元を図りたいと考えております。前年期が10円、前期が16円67銭、これは分割後の、1株当たり換算16円67銭、それに対して今期は25円、ちゃんと増配を、しかも配当成果も着実に広がってきているということですね、はい、これね、配当金に加えて、株主優待というのもこれですね、投資家の皆さん非常に興味あるんですけども、はい、
優待もですね、私どものサービスを格安に、もしくは無料で、活用できるようなことを制度として、提供しておりまして、まあ、例えば結婚相談所については、入会時にかかる費用が半額以下になるようなチケットをお渡ししたり、それから婚活サイトだとかパーティーはですね、実際に試しに参加したいという方は無料で参加できるようなチケットを配らせていただいております、はい、これはご本人だけでなく、例えばご子息さん、お嬢様、それから知り合いの方にも活用していただけるようなチケットになっておりますので、うん、ぜひ多くの方に配布していただければと思っているわけです婚活を考えていらっしゃる方には、はい、ぜひとも株主になっていただきたいですね、これね、はい、ぜひ。まあ、普通さらにはクオカード500円分がついてますから、うん、ごく普通の上場会社の株主優待もあって、プラス婚活メリットみたいなものもあるということですね、はい、株主の方、独身の方ばかりではございませんので、そうですよね家族の方でも、はい、はい、わかりました。まあ、内容をご紹介いただきましたので、最後にですね、はい、株主の方、投資家の皆さんにメッセージを一つお願いしたいと思います、はい、おかげさまで東証2部に上場させていただきまして、皆様のおかげでありがとうございました。IBJ の業務サービスというのは非常に社会的意義があり、かつこの日本でまだまだ潜在的ニーズのあるサービス事業であると思っております。引き続き株主の皆様にはご支援のほどよろしくお願い申し上げます。この時間は本日東証2部銘柄に市場変更となりました IBJ の石坂茂代表取締役社長においでいただきました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。